言い訳しない。殺して殺して。やっぱ先輩面白いな。いやここでおもむろにおもむろに言って、これ伊達さんがまとめたらじゃあどうなんの。え、私ですか、はい、あ、まとめるやつ、うん、やるやる。あはい、じゃあ今日は勝男さんにいろいろ聞いてきましたけど、先輩いかがでしたか。あ、いやもう本当にためになる話ばっかりで、うん、ちょっと見返して、うん、早速実践できるように、はい、うんうんうん、やっていきたいと思います。ありがとうございました、うん、ありがとうございました。嬉しいですね、武器さんは。いや、私もですね、そのトークだけじゃなくって、うん、その自分のキャラをね、それぞれちゃんとうまく活かしながらとか、うん、どうやっていけばいいかっていう、その今後のね、うん、あの自分にもすごくつながったなっていうのをすごく感じるので、この先をね、私もなんですけど、うん、その今聞いていて、あの別の仕事とか、うん、今後のプライベートにも活かせるなって話がすごく多くて、非常に勉強になりました。佐藤さんは逆にあの生徒3人、ちょっと不出来な3人ですけど、あのね、いろんな日常のトーク、舞台用のトークとかを、うんうんうん、あの区分けしない方がいいと思います。あ、なるほど。なのでじゃあ締めてくださいって言われた時に変に締め人格が入っちゃう、うん、締め人格入った。ああいうのすごく見てて痛々しいです。素の自分で言ってください。だから伊達さん自然だったでしょ、うん、だから自然である、自然であることっていうのがとても大事なので、うんうん、自然に自分が思ったことを言えばいいの。もう他の自分を消して、うん、それでいいです、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。それでは今回は、トークを、サンキュー達夫さんとまとめ会でした。ではまた次回お会いしましょう。さようなら。バイバイ。バイバイ。こんな感じ。そうですね、そうですね。え、はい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 。え、まだ閉まないの。いや、閉まったんだけど、うん、閉まったんだけど、どうしたどうした。これ私さ、障害なのかな。なんだろう。あのね、うん、今伊達ちゃんがね、うん、やったこと、うん、これテレビでは普通のことなんですよ、うん、まずお名前言って来ていただきました、うん、受けた3人どうでしたかって振るじゃないですか、うん、でそれぞれ感想を聞いて最後に講師の先生にまとめていただいて、うん、終わる、うんうん、届けるんですね。そうなんですよ、うん、それを思い描いていたのに、うん、一応テレビ業界長いんで、うん、思い描いていたのに、うん、最初にありがとうございましたってありがとうございましたって言わせてしまったものだから、うん、振りづらくなったんですよ、うん、それこそさっきあのアドリブ力というか、うん、急なことじゃない。そういうことか、うん、だってここでありがとうございましたって終わったのに、こう出演者に聞くのってなんか流れ的に、え、でも全然いいです、うん、ありがとうございました、やっと勉強になりましたねみたいな感じで、うん、ある意味、まあ、それもじゃあ型にはまっているの、うん、そうそう、構成を1個だけに絞りすぎなんじゃない。あ、なるほどね、うん、全然今のは切り返せる、うん、で、どうしたかっていうと、おもむろにじゃあねって10分で言い出したでしょ、うん、全然タイミング揃わない、うん、でも、本日もどうもありがとうございました、またねって言ってくれればみんなでできるじゃん。それあとディレクター的にはもう、もうそうこうやれる、うん、拍手、そこでそこで研究室では早起きですって言える、うんうん、もうたくさん見てるからさ、多分いろんな人たちのとこ、うん、一番見てる、すごい見てる、すごい見てる、脳のせいとかじゃなくてお前のせいだ。何脳のせいにする。メタまた目立ってる、また目立ってる、私の脳みそがすいませんでしたって言ってる。障害なのかなっていうのは私だってここで言ってた。それ目立ってるよ。いや、今度からまたやったらさ、目立ってるよって言うわ、うん、そうだね、目立ってるよって言われてから理解するまですっごい時間かかるけどね。すいませんでした、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。雑談力ってどうやったら磨かれます？そう、難しいよね、雑談力。まあだから自分が言いたいことじゃなくて、うん、相手が言いたいことを考えた方が多分転がりやすいんだよね。相手に話振って相手に喋ってもらうっていう、そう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 、そうすれば、そういえばこの間もあったみたいな風になるから、なるほど。
なんかこの間ラボガさん姉妹でなんか海に行くっていう時やったんで、なんか海行ったの最近いつみたいな話を2人に振って、最近は行ってないみたいな、あそうだよねとかって話してたら、先輩がなんか富山の漁港に行ったみたいな話をし始めて、いや漁港の話してねえかなそしたらなんかなんだっけ、海外そうミクロネシアに行ってた、海に潜ってたって最高のエピソード出さないっていうわけがわからない。そうそうそう、まずだから引き出しを認識してないよね、自分のね。あでとりあえず目の前にある引き出しを開けちゃうから、うん、いやここの引き出しの方が大事でしょっていう、うんうんうん、そこだよね。それはそうかもしれない、うん、いや大いにありえますね、うん、確かに引き出しの多さがやっぱそのトークするときにすごい大事だと、うん、いうことかもしれないですね、うん、あとその引き出しがどこに何があってどうやって引き出せるのか整理、聞いてる人が一番求めてる引き出しを落ち着いて開ければいいのに、うんうんうん、あ、どこだっけってなって目の前にあるのを開けちゃってるから、うんうん、海ってかパッ漁港大事だねそうなってる。お家ちょっと一瞬考えて、うん、あ、目からしてやる、あ、家だ、あ、家、あ、どちらかってる家だよあ、それちょっと待ってね、確かここにあったはずやね、うん、あ、ごめん、ないわないわ、うん、代わりにこれでいいやっていう、うん、家綺麗にするとか始めようじゃん、やっぱ。いや、それ大事やね、うん、やっぱ大事だよ。でも、夏雄さんはうち汚いよ。汚いね汚いよね、綺麗そうな感じでしたけど。汚いね、まあ、どちらかってんでしょ、俺もね、うん、物が多い、物が多い、物の場所は把握してるタイプじゃないですか、なんとなくね。あ、うん、だけど結構同じ病気、ええ、あれどこだったっけっていうのを探す無駄な時間がすごくある、家出る前に、ようやく準備できて、あれスマホがない、スマホがないとか思ったら、わけわかんない場所に置いてあったりとかするっていうことを繰り返してますね。ってことは、ようやくすると部屋の汚さとトーク力っていうのは関係ないってことだわ。どうなのかな、